まっちゃんが8月一応8月いっぱい。もったいなかったねって、もっと早く気づけたね。人に流されることじゃない、めちゃくちゃいいことだよ。お金かな、まずね、金を使ったら自分に使いすぎだからじゃなくて、自分に使いすぎで若い人も使ってるんだから。そうですね。先行予約中、プレゼントも割引もあるよあるよ。はい、エースガイおはようございます。なんでお前世の中知ってるの。それ何って言うと問題が起きる。この中に嘘つきが一人おる。先生知ってるぞ。先生出てきたやん。先生嘘つき嫌いだぞ。どこの先生マジで。先生嘘つき本当嫌いだからな。何の嘘。はい、はい、今日は嘘つきとかはそれ関係ないですけど。まっちゃんは8月一応8月いっぱいで、これで2年だけなんですか。2年、丸2年。これ初めて見るとちょっとわからんので、どういう経緯で来たか。あ、経緯は神奈川県で、うん、まあ、10年ぐらい、建設業に出す、まあ、応援、常用で、塗り替え道場とかに人を出すみたいな、うんうん、人材派遣みたいな、人材派遣みたいな、まあ、がメインで、まあ、うちで請負いで足場とかしたわけじゃないですけど、うんうん、例えば豊君とかに明日3人貸してくれて、電話があったら、分かりましたってところから3人貸せます、うんうん、まあ、そういう段取りだね、うん、と人集めると段取りと、あと営業、うん、まあ、その一連の流れをしてたんですけど、うん、まあ、ちょっとまあ10年ぐらいして、まあ、ちょっと自分でもそういうのをやりたいなっていう、うん、自分でやりたいと、まあ、ね、まあ、勤めとってね、そうですね、勤めでやって、まあ、ずっと勤めじゃなくて、まあ、何かしらを自分でやりたいっていうのと、うん、あともともと10代の時にちょこっとだけやったことあったんですよ、うん、足場とか、うん、まあ、鉄骨をちょっと、まあ、本当もうビビったるもんですけど、バイトでやったことがあったんで、その時にやっぱ面白いなと思ってたんですけど、やっぱりものづくりとか、うんうんうん、で大工さんとか鉄筋屋さんもちょっとだけものづくりじゃないのこれだろ。まあ結局はまあお金になるんですけど、うん、ね、はいはい、ちょっと足場にやっぱずっと興味があったんで、うん、で足場屋さんと結構僕はそのお客さんが多い、お客さんが多かったんですよ、うん、足場をメインに出してたんで僕たちが、うんうん、まあ、特に専門の人材派遣みたいな。専門じゃないです。あの解体もやってたし、土木もあったし、ああ、そういうことあるけど、あ、足場屋さんを一番メインとした、うんうん、感じでやってたんだ。メインというか、はい、一番人出してる人数が多かったんですよ。ああ、そういうことね、売上とかも、ああ、そういうことね、足場屋さんが多かったんで、で、モヤモヤしてたんですよ。このままでいいのか俺はみたいな。ああ、そのまあ、このままずっと勤めで、ある程度の生活もさせてもらってたんですけど、うん、会社に、うん、でもまあちょっとやってみたいっていう気持ちが強くなって、うんうん、でその時にこうたまたま YouTube で翔くんのやつも、うん、あの塗り替え道場見て、翔くんじゃないと俺も、あ、まあ、そうですね年級のわけで、それがもうちょうど37歳だったんですよ、うん、で40まで時間がないと思って40からはちょっと自分でやりたいなっていう気持ちがあったん で、うん、で40代ちょっと突っ走りたいなってのがあったんで、うん、残りの頃 2,3 年をどういうふうに使おうかなと思った時に、うん、もう前の会社を辞めて一回ちょっと自分一人で県外に出てみて、うん、自分がどれだけやれるのかっていうのを試してたんです、うん、それでちょっとまあその2年間のみから現場のことを少しでも覚えれば、うん、今後国に役立つのかな、まあ、まあそうですね、っていう気持ちがあって、うん、あの社長に出ました。ああそうですね、はい、で今1年半かな、うん、あ、なるほど、はい、まああと残り半年で課題みたいなのもあるの。課題ですか。単純に現場をもうちょっとレベル上げていきたい。あ、現場はもうちょっとレベル上げていきたい、もうちょっと上げたいですね、うん、はい、うん、でも一人で行ってもらう、はい、一人で組むのバラも行ってます。民間でもまだ迷うのもあるので、うん、まだ経験は全然足りないと思うんですけど、うん、どうですか、聞いてて聞いてて思うね。あ、すごいね、すごいけど、うん、もったいなかったねって、もっと早く気づけたよね。遅いっていうのはないからね。そうそうそう、まあ、気づいてできた、そうできたよね。でも遅いよみたいな、できた、 それはもっと早くできたっていう。ああ、そうだね。ギリギリだったなとは僕も思ってた。もうちょっとあと10年早く気づいておけば、うん、そこで学んだこともあるから、はい、そうですね。だから無駄ではなかったと思う。無駄ではその10年は、はい、はい、まあ、ね、アドバイスですか、うん、このあと残り半年くらいで出てたんじゃない。まあ、トシ君のところには行かしてます、やっぱり。そっちの方が多分勉強になるんで。そうもう今月の半分トシ君と一緒なんですよ。うん、で、めちゃくちゃ勉強になります。急に悪口が。組織と。いや、でもめちゃくちゃ勉強になります。まあまあ、でもいろんなことを覚えると、めちゃくちゃ勉強になります。お客さんの話がまず分かるよな。そうですね。はい。それを、今まで僕知らないで、やっぱお客さんと話してたじゃないですか。
どういうことできますか、できますか。僕もその現場のこと分かんないんで、あ、何でもできますよとか言いながら何でもできないめちゃくちゃ適当だった。ああ、とりあえず何でも行きましょう。一緒に行きましょう。一緒に行きましょう。逆に今度からはお客さんの話を聞いて、うん、どんなことやるかって自分でイメージできるじゃないですか。うん、ここでの経験は帰ってから絶対役に立つ。うん、クライミングとかもそれだけやったことあるの、あ、ありますよぐらい僕いるじゃないですか。そうだね、やっぱその信用になるじゃないですか。うん、なんですかそれみたいなことを言うよりは。壁登るやつですか。何になったっけ、ボルダリング。そんな経緯があったならさ、再来週1週間ぐらいしてよ。確かに、先行予約中、プレゼントも割引もあるよあるよ。お前何それ、威圧的なってこれ目見てやばくない、これが一番楽なんですよ。威圧的なの一番楽なんですよ。違うんです、違うんです。違う、なんかもうたくあんが入ってるみたいな感じだろ。細いたくあんが見てるんだよ。たくあん、ここにたくあんがおるみたいな感じ。分からん、全然分からん。たくあん置いたこともない。やっとだいぶよくなっていいんだけど、経営としてアドバイスするとしたら何を一番気をつけた方がいいよっていうとしたら、そういうのも何を一番人に流されんことだよ。めちゃくちゃいいこと言う。いや、僕は本当に俺が言うときゃいい。違う違う、どうする感じだ、サンドバッチャ。今2つとも僕そういうの引いてって、どんどん引いてた、どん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 引いてた。どんどん引いてた。聞こえてるだろ。なるほど。めっちゃ刺さったそう。俺も結構熱かったと思う。そんな感じで来たらやっぱ流されないっていうのは流されない。僕はもう流されやすかったんで、流されてきたんで、今人流されるっていうのはすごい大事だよ。そうですね。なんだろうな、お金かな、まず金を使ったらこいつ相当最近バラになってる。ブルフィアのはなた、まあ、ドラばっかしょっちゅう買えるって上下で何十万もするの。そうしょっちゅう買ってるキャリーバッグもあれ十何万20万。ちょっと使いすぎだもん。いいんだよ、自分へのご褒美はもちろん大事だから、使うなっていうわけじゃないけど、結局転ぶってじゃあみんな何ってお金の大体そうだね、大体そう、うん、人がやめてくる。自分に使いすぎだからやってるんだよ。自分に使いすぎで若い人も使ってるんだから。そうですね。いや俺して心配だよ。俺ちょっと俺と最近遊ぶようになったから、初回も行った。で俺の倍か3倍ぐらい来るから。俺悩むもん、高えって言って。でも明日もし死ぬならもう今日全部使えるからね。明日でも死ぬじゃん。死ぬなんや。そうなんですよね。毎日そうやって生きたいわけ。毎日プラスかマイナスかで、明日会社潰れてもいいって気持ちなんです。本当に使えないんだよね。でも、そうそう、だから潰れる可能性はあるよね。まあ、しょうがない。はい、いや、金は大事に、金は大事にしましょう。大事にしろよ。貯金してる？もう、使わないですけど。あんまそこ出ないから。行かんなくて、行かしてもらえない。あ、それはです。最近それでも行ってない、マジで。でも本当に秘密では行ってない。内緒では行ってない。マジで行ってない。マジじゃないか。先行予約中、プレゼントも割引もあるよあるよ。はい、いやちょっと松田君が残り半年成長、はい、最後なんかやりたいね、面白いやつな、はい、試験とかやりたいね、最後の、はい、足場試験、はい、結構修行かしこるのもいいのかね、はい、ここで1週間ですね。はい、そして皆さん、はい、ちょっとまた最近リライブサウスもちょこちょこ売れてきてるんで、はい、またぜひ、なんか僕撮ってさ、なかったリライブサウスの龍二と竹が本当に結構豪華。リュウジさんも任せて。ちょっとやってみて、あ、まっちゃんにやってみて。今度ドバでやりたいって言ってたじゃん、みんなで。いや結構本当に来て、やったら、違う。なんか違うな、みたいな感じで。タケさんのもうこれが上がる頃に上がってるかな。タケさんのやつは。タケさんもなんか違うっていうより汗の実感だって。ああ、そうです。シャツの方な。そうそう、あのリライブの、リライブ加工の方じゃなくて、カバロス加工の方。あ、そうそうそう、タケさんはね。カバロス加工の効果がついてた。タケさんはね。サラサラ。リライブ加工あんまだったって言ってた。はい、ぜひじゃあまたそちらの方見てください。はい、お願いします。せーの、
それでーす。